あんまりこっちで叩きたないけど。もうあんな思い二度とごめんだ。みたいなもんや。みたいなもんやで、ほんま。薄いやつの方がいいかな。こっちの方が薄い。しんや、俺の嫁さんと俺似たようなもんやで。体の大きさ。マジか。いや、シンジカメムシではないやろ。危なく流すところやった。シンジがカメムシになってしまったらお前をうんちとしか呼びようがないよ。俺はそれだけは避けたい思う。人権批判だけはやっぱり。さあ、今日の取れ高はあと一つや。ふてくされんなよ。俺今動画撮ってんだよ。2人分の湯を温めようと思って。いやいや、嫁さんの。君嫁になった？
愛人も一人いるのに愛人2にしようかな。2番目の女でもいいですか？いいんだ。2番目の女でもいいですか？違うやろ、みんな2番目の女でもいいからっていう何ちゅう会話でしょ。ありえるのありえるの知ってる？あいつ今更何やってんだっていう。間違いなく